い、フローがボーン出てシュー吹いたら背中見えます。その繰り返し。見えない。見えた見えた。子供。すごいすごい。子供。すごいすごい動画来た。やばい。動画だよ動画。頑張ってほらもうほらほらあー来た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 でけえマジでけえヨンちゃん見たあすごいすげえあーすごいエビ取りすごいねおいでよもっとこっちにあーでかいでかい見える？本当取れたよね。そうだよね。すごいすごい。やば。近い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 。あれだよね。白いよね。やべえ近くなってきたよ。近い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 。あ近いよ。すごいすごい。どこどこ？あー来た。はい。お母さんです。今脳死んでましたよ。いやー、死んでました。こんな近くで見えるものなんです。いやこれだいぶ楽です。こんないつもじゃないです。すごい。皆さんの希望のお金がじゃあいいんじゃないですか。この前2時間ぐらい探してもいない人が秋田にいない人がもあったので、本当に皆さんラッキーですこれ。だったらね。すごもし顔が見えたら顔も見てあげてくださいね。あこっち向いた。こっち向いてる今。こっち来るのかな。今こっち向きに潜ったから。あほらほらほら。結構近いですよ。近いところにいる。はい、だいぶ近いです。このクジラはあんまりヒレを警戒しないタイプみたいです。クジラによっては慌ててね潜っちゃうクジラもいるけど、今日のクジラさんは割とサービス精神の高いラッキーですね。すごい。これがブリーチっていう行動ですね。このクジラだともうしぶきが半端ないんですけど、あー出てきた。このしぶきはいろいろ理由があります。オス同士で威嚇し合っている時とか、あとメスクジラにアピールしたい時に、あと鼻についているスポン取りたい時に、いろんな理由があるんです。子供が練習ですね、あれは。練習してる。まだね、全然飛べないです。そうしてる間にね、お母さんが1回ぐらいで、リモートで撮ってくれないと、子供はなんかジャンプし損なってて。
毎年よ。